Welcome to my class. 皆さん、過去形って知ってますか？過去形？ I ate pizza last night. はいはい。過去の話をする時の動詞の形でしょ？いや先生、超余裕なんですけど。過去形とかもいいから、もっとやばいやつやろうぜ！とか思ってたらこれ見て。Excuse me, could you lend me 1,000 yen? Could 過去形だよね。でもこれは、すいません、今私に1000円貸していただけないですかって、目の前にいる相手に丁寧にお願いしてる分なんですよ。あれ？過去の話どこ行った？If I were you, I wouldn't listen to Bob. Were, would, 過去形だよね。でもこれは、今もし僕は君だったらね、ボブの話なんて聞かないだろうなって、今のことについて妄想してる分なんですよ。待ってくれ、待ってくれ、待ってくれ。過去形なのに全然過去じゃない。過去の話は一体どこ行ったんですかって思った方、まあ落ち着いて鼻水を拭いてください。実は、過去形のある感覚をつかむだけで、なんで過去の話以外でも過去形が出てくるのかが理解できます。それは過去形の距離感。過去形は距離形なんですね。どういうこと？今から皆さんに過去形の本質とも言えるね、3つの距離をお伝えしていきます。じゃあ1つ目、今との距離。 I liked reading comics in my childhood. 子供の頃は漫画読むのが好きだったんだよ。簡単な文ですね。だけど距離感感じれてますか？これは漫画を読むのが好きだった子供時代よね。今この時からは切り離して遠くにあるものとして相手に届けてるんですよ。この時間的な距離が大事なんですね。はい、2つ目、相手との距離。Could you make it cheaper? それ安くしていただけませんか？丁寧にお願いしてます。なんで Can you より Could you の方が丁寧で控えめな表現になるんでしょうか？それは過去形がお願いをしたい相手との心の距離を作ってるからなんですね。こんな感じです。 Hey, can you make it cheaper? 近いですね。控えます。 Could you make it cheaper please? 控えめですね。じゃあ最後3つ目、現実との距離。 If I had wings, I could fly like a bird. あー、もし今俺に翼が生えてたら鳥みたいに飛べるんだけどなーって生えてる人いないですよね。大丈夫ですよね。これは妄想の話をしています。妄想の話では今ある現実とは違うことを頭の中でワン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 妄想して伝えるから、これは現実離れをしていて、私はただいま妄想中でございますよっていう現実とのギャップ、つまり距離を過去形で表してるんですね。さあ皆さんどうですか？過去形の表す距離感感じていただけましたか？過去形は距離形。 That's all. Have a nice day.